お前みたいなひよっこ庶民は帰れ。うちは三つ星寿司だ。せっかく来たのにそれはないでしょ。お金はあります。それともお客を選ぶんですか？俺は今まで飲食店でそんなことを言われるような経験はしたことがなかった。いくら名のある名店といえど、そんな態度をとっていいはずがない。お前みたいなタイの他の字も知らん若造がうちの質を下げるんだ。いいから出てってくれ。せっかくの三つ星がもったいないですね。食べられないのであれば星剥奪も仕方がない。そのように報告します。俺の言葉を聞いた大将はぎょっとした。まさかお前は。俺の名前はコータ。独身貴族を謳歌している30歳だ。俺の趣味は食べること。しかし何でもいいってわけじゃない。巷にあふれる美味しいと言われているものを自分の舌で確かめないと気が済まないのだ。この趣味は高校生の頃からだ。俺が中学生の頃、父が夜に行列のできるラーメン屋に連れて行ってくれた日があった。その時の味が今でも忘れられない。行列ができる店ってこんなに美味しいのか。父と2人で外食に行くという非日常も合わさってより特別な味に感じたのだった。それから高校生になり、アルバイトをして貯めたお金は全て食につぎ込むようになった。時には一食を求めて電車を乗り継ぎ、1日かけて目的の店に行くこともあった。自分の舌で確かめるというのが一番だが、そこに至るまでの過程も俺にとってはとても大切だった。テレビや雑誌だけではなく、ネットや SNS など広く情報を集め、美味しいと聞くとどこへでも足を運んだのだった。そして俺にはもう一つ大切にしていることがある。それは体型を維持することだ。当たり前のことだが食べ過ぎると太ってしまう。将来太りすぎが原因で好きなものを食べられなくなるというのは困るので、定期的にジムに通い、天気のいい日はランニングをしているのだ。もともとは体型維持のために始めたことだったが、ある時トレーニング後のご飯というのは何よりも美味しいと気づいてしまった。俺がこの趣味の話をすると、周囲の友人からはストイックとか徹底しているとかよく言われるが、俺自身もなんでここまでハマれるのかは謎なのだ。俺の中では人間の欲求そのものがそうさせるのだと思っている。それは就職して5年が経つ今でも変わっていなかった。その日、俺が行こうと思っている店は寿司屋。雑誌やテレビで最近話題になっているが、俺はその前から狙っていた店だった。最近三つ星がついたらしいその店は一徹寿司というのれんがかかっている。少し前まではそうでもなかったらしいが、今では行列の絶えない人気店になった。全国から観光客がこの一徹寿司を目的に旅行に訪れるほどなのだ。家からさほど遠くない距離にあるため、俺はジョギングしながら現地に向かった。平日で、しかもランチタイム前に到着したにもかかわらず、店の前は大行列。さすがは繁盛店だ。俺の胸は高鳴った。最後尾に並ぶと、観光客らしきキャリーバッグを持った人たちがちらほら並んでいる。わざわざここの寿司を食べに来るほど、どれほど美味しいんだ。待っている間も想像とよだれが止まらず、期待しながら今か今かとその時を待った。少しずつのれんが近づき、ついに入り口が目の前に現れた。と思ったその時、ガラガラ。入り口が開き、恰幅のいい調理服を着た男性が現れた。今日のランチはおしまいだ。並んでもカッパ一本も出ねえぞ。俺の目の前で大声を張るこの男性は、一徹寿司の大将だった。俺はあと一歩のところで夢が潰された気持ちで、思わず、ちょっと待ってくれよ。ランチ時間の前から俺は並んでいるんだ。残り物でいい。入れてくれよ。俺に気づいた大将は俺を見下ろしてじろりと睨んだ。おしまいだと言ったのが聞こえなかったのか。お前みたいなひよっこに食わせる寿司はねえよ。とっとと帰って回る100円寿司でも食ってろ。なんて口の悪い亭主なんだ。俺はもうすぐ食べれるという期待が最高潮になっていたので、我慢できずに言い返そうとした。しかし大将は
畳みかけるように並んでいる客に向かって叫んだ。他のお客さんも数量限定って書いてるだろう。次の仕込みがあるんだ。帰ってくれ。そう言ってそそくさとのれんを外し、中に入ってしまった。ああ、残念。次はもっと早く来なきゃね。並んでいた客たちは残念そうに散らばっていった。俺はこんなことで諦めたくはなかった。そこで夜に再チャレンジするべく一旦店を離れた。そして夜の営業時間30分前に店の前に到着すると、すでに5名ほどが並んでいた。さすがは有名店。一番乗りはなかなかできないものだ。俺は昼の出来事を思い返して反省した。ジョギングした後の高級寿司屋というのは確かに失礼だったと思い、家に帰ってジャケットに着替え直してきた。若いと言ってももう30だ。これで拒まれる理由などないだろう。そしてその時がやってきた。ガラガラ。店の戸が開き、のれんを持った大将が現れた。ちらっと並んでいる客を見たが、特に何の反応もなく中に入ってしまった。頑固親父の一徹寿司にはぴったりの大将といったところだが、俺はこれでよく人が集まるもんだと感心した。のれんが開店の合図になっているようで、一番乗りの男性が店の中へ入っていく。俺は列の流れに沿って店内へと入っていった。初めて入った店内は清潔感のある雰囲気で、白木のカウンターが奥まで伸び、10席ほどの席が並んでいた。テーブル席はなく、カウンターの中で大将が何やら仕込んでいた。俺が入り口で店内を見渡していると、大将と目が合った。するといきなり大声を上げたのだ。お前は昼のガキだな。うちへは来るなと言ったはずだ。覚えていてくれたんですね。どうしても今日食べたくて来ました。いいでしょ、この服で。俺は昼間の格好が大将の勘に触ってしまったのだと思い、ジャケットを広げてみせた。その姿を見て納得してくれると思っていたが、逆効果のようだ。何を着ても一緒だ。ここがどこだか知っているのか。三つ星店だぞ。お前みたいなひよっこ庶民が来るような場所じゃねえよ。帰れよ。俺は今度こそ食べられると思っていたのに、大将がさらに機嫌を悪くしてしまったのを見て少したじろいだ。しかしこれで引いてしまっては昼と同じだ。俺は金なら持ってる。有名店だということも三つ星だということももちろん知っている。その上で俺は食べたいんだ。食わせてくれ。食にありつくのにこんなに懇願しなければいけないのかと思うくらいの勢いだった。大将はそれでも俺が席に着くのを許してくれない。バカかお前。結局お前みたいなひよっこがうちの店の評判を下げるんだよ。俺は幾度となくそれを見てきたんだ。せっかく三つ星がついたんだ。こんなところでなくすわけにはいかねえんだよ。大将がここまで来るにも大層な苦労があったらしい。俺はもちろんそれは調査済みだった。大将のご苦労も知っています。俺はそんな特別な店の味を食べ回っているんです。俺は店に入って話を聞くときには大抵この決まり文句を言う。するとほとんどの店主さんは上機嫌になってくれるのだ。しかし一徹寿司の大将は違った。バカじゃねえのか。俺が帰れって言ったら帰れよ。ガリも出さねえぞ。汚ねえ格好しやがって。上着着たから許されるとでも思ってんのか。椅子の角でも汚されちゃたまったもんじゃない。どこにも触らずに去れ。白シャツにジャケットを羽織った俺はそんなに言われるほど汚くはないと思うのだが、周りを見渡すと先に入ったお客さんにまで罵声を放っていた。この店には大企業の社長や大臣も来るんだ。お偉いさんが来たら全員帰れよ。俺たちみたいな庶民が来るような場所じゃないというのは、著名人や権力のある人だけを優先するということなのか。大将は俺にだけこんな態度をとっているわけではないことを知り、俺はもう諦めた。わかりました。前任の担当がこの店の大将は頑固だが味は一品だと言っていました。今日はとても楽しみにしていたのですが残念です。こんな人を選ぶ接客を続けるようでは星剥奪もしょうがないですよね。突然の俺の一言に大将は全てを察したのか、勢いが急に止まったのが分かった。
星ってお前まさか審査員なのか？こんな若造がか？ととても信じられないという顔で聞いてきた。そう、俺が就職したのは誰もが知る飲食店を評価し星でランク付けをするガイドを作成している会社だ。面接官は俺の熱意に押され、入社後すぐに審査員の研修をこなし配属されたのだ。基本的に素性は明かさない決まりなんですけどね。前任の彼がかなり悩んだと言っていた理由が分かりましたよ。大将の意識が少しずれていると。星をつけることで意識も変わるだろうと期待していましたがね。全く変わっていないどころか以前より横暴になっちゃったようですね。そういうことなので食べられないなら仕方がないです。もう来ることはないので安心してくださいね。俺が振り返り店を出ようとすると、ちょっと待ってくれ。今まで以上に大きな声で俺を呼び止めた。そうとは知らず失礼しました。そうならそうと言ってくれればよろしかったのに、水くせえじゃないですか。大将は変な敬語を使って急に態度を変えてきた。今日は特に生きのいいものが揃ってるんですよ。さ食べてください。そうだ、俺の自慢のだし巻き卵。これはどこにも負けねえ。ぜひ食べてください。なぜ俺たちが素性を明かさないか知ってますか？素性を知れば大将みたいに態度を変えて通常出しているものよりグレードを上げて提供する可能性があるからです。客を選んでいる時点でいただけないですが、罵声の数々も含めて星のない店に失礼ですよ。立場は完全に逆転した。大将の腰は丸まってしまい、俺が大将を見下ろす形になってしまった。俺はより美味しいものが食べられるならいつでも名乗り出て食べたいところではあるが、それでは正当な審査ができなくなってしまう。俺の評価が店の格付けに直接影響してしまうため、俺もかなりの神経を使ってこの仕事をしているのだ。もちろん名乗り出ることもある。それは店や店主の思いをもっと詳しく聞きたい時にするが、それはお会計をした後というのがルールで決まっている。それなのにお会計どころか食べることすらできないまま名乗り出ることなんて初めての経験だった。すでにいるお客さんも俺の方を凝視しており、大将のあまりの変わりように驚いていた。そんなこと言わずに食べてもらえばわかるんだ。俺は今までそうしてのし上がってきた。腕は確かだ。頼むよ。大将が俺のために生きのいい魚を用意してくれると、ある客が声を上げた。兄ちゃんが食べないんだったらこっちにくれよ。それを見て他の客も賛同し始めた。私も。お兄さんにはもったいないわ。味のわかる私がいただくべきよ。こうなってしまったらもう仕方がない。俺は名乗り出る影響の大きさを改めて実感した。大将はカウンターの客たちがこぞって欲しがる様子に苛立ち、手に持った包丁をまな板に思いっきり刺した。うるせえ。お前らなんかに食わせても星はつかねえんだよ。もう黙って食って帰れ。大将の怒りは膨れ上がり、握りしめた包丁をまな板ごと振り上げた。その瞬間、カシャッ、シャッター音が店中に響いた。大将のちょうど目の前にいた客がスマホを構え、ちょうど大将が襲いかかってくるアングルで写真を撮ったのだ。この写真、今の一部始終と一緒に週刊誌にばらまいたらお金になるかな。撮った客は震えた手でニヤッと笑った。大将はそれを聞いた瞬間、血の気が引いたようだ。バカな真似はよせよ。そんなことしたら俺はどうなってしまうんだ。動揺の色を隠せない大将は声を震わせながら言った。こんな面白いこと黙っていられるわけないだろ。俺はこれでお愛想だ。そう言って写真を撮った客は代金を払って出て行ってしまった。大将はもう気が気じゃない。もう閉店だ。みんな帰れ。こんなんでやってられるか。そう言って店にいる全員を追い出してしまった。店の外には列ができていたが、突然の閉店に動揺を隠せない。何があったんだ？もう閉店か？もう終わり？ネタ切れかな？全員慌てて出てきてるぞ。トラブルか？おい、こっちとらずっと待ってたんだ。入れろ。外で待つ客たちは状況が飲み込めない様子だった。大将はそんなことお構いなしに外に向かって叫んだ。
早く散らばれ。溜まってると何言われるか分かったもんじゃない。早く散れ。必死な大将の姿に圧倒され、客たちは仕方なく帰っていった。残ったのは俺と大将の2人だった。お前まだいたのか。お前のせいだからな。もうおしまいだ。俺は何もしていない。あなたの星に対する執着がこうさせたんです。俺の報告はもう不要だな。そう思った俺は店を後にした。その後、大将の不安は的中した。あの日から数日も経たないうちに、有名三つ星高級寿司屋の大将がまな板が刺さった包丁を目の前で振りかぶったというインパクト満載の写真が巷に出回ったのだ。その日から店の前には寿司を楽しみにするお客さんの行列ではなく、報道陣やジャーナリスト、ニュースを見た近所やじ馬たちが店を囲み、大将から話を聞こうと押し寄せていた。しかし一向に大将は姿を見せないまま月日が過ぎていった。それから数ヶ月経ったある日、俺は近くのレストランの調査のついでに一徹寿司へ向かった。すでに話題は過ぎ去り、人気は全くなかった。店の看板は外されており、中も人の気配は全くなかった。俺は何気なく引き戸に手を当てると鍵がかかっていなかった。ガラガラ。戸を開けると店内はあの時のまま。奥まで続く白木のカウンターが印象的だった。カウンターには一人の男性が座っていた。最後に会った日から比べ物にならないほどやつれた男性は普段着を着ているからもあるだろうが、かろうじて大将だと分かった。戸が開くと思っていなかった大将は俺の姿を見てびっくりした表情を見せたが、すぐにカウンターに目線を落とした。お前はあの時の小僧だな。お前の言う通りだった。客が増えるほど星がつくほどに、俺は亡くなってしまうのが怖くて周りが見えなくなっていた。こうなるまでそれに気がつかなかったんだ。静かにそう言うと、カウンターに置かれた水を一口飲んだ。星がまだついていない時の一徹寿司に一度来てみたかった。俺はこの店が星がつくずっと前から気になっていたんだ。頑固な大将が作る寿司は見た目とは違って繊細だってね。それを聞いた大将は頭をカウンターにぶつけ、静かに泣いた。また作ってくれよ。俺はまだあんたの寿司食べてないんだ。大将は涙を俺に見せないようにこちらを向かずに言った。生意気なことを言うな。お前は自慢のだし巻き卵からだ。俺は大将が復活するのを確信して店を出て次の店へと向かった。